皆さんこんにちは。何でも屋のマエストロです。突然ですが、このパイプを皆さん覚えてますか？以前の動画で今年の夏の異常な暑さにやられた私マエストロが発作的に思いついたこの直感アダプターのことを。その時のテスト風景がこちらなんですが、なぜだか想像とは反対に静かな音量になってしまってですね。そしたらなんとまさかの 94.1 デシベル。保安基準適合じゃないですか。まあでもね、さすがに僕もこの数値が疑わしいのは分かってるんです。いやいや、音質はとってもいいんですよ。でもね、やっぱりぶった切っちゃうんですよね。よりいいバランスを追い求めている男は。てなわけで、弊社第2工場へ。ここにある隙間と取り外し用の穴を溶接で塞いでいきます。ぶった切っちゃうと今度はここから排ガスが回ってきちゃいますからね。とりあえず 150mm ほどカットします。根拠はありません。適当です。ああ、切っちゃった。普段装着している可変タイプを外していきます。並べて見比べてみます。開口面積だけを比べれば大きな差はないような気がしますね。インナーバッフルとは呼べないくらいの存在感。どうでしょうか？外からの見た目はなかなかいい感じですよね。さて、音量測定に移るんですが、前回までは音量測定を自宅前で行っていたんですが、いくら田舎に住んでるとはいえ、住宅街でブンブン言わしてるとですね、さすがに気まずいので、少し離れた畑の中にやってきました。ここなら誰の迷惑にもならないと思います。多分。エンジンスタート。5000回転あたりまでレーシングします。測定を開始します。100.5 デシベル。爽やかに保安基準適合外ですね。やらかしました。これではあかんということで、いつものインナーサイレンサーに戻します。走行直後で熱くなっているインナーサイレンサーは抜けづらいことがあるんですが、このように濡れ雑巾を一瞬突っ込んでから引っ張ると簡単に抜けるような気がします。いつもの可変式。回度は 70% くらいです。こちらも今回改めてテストします。
7.2dB。皆さんはどちらの音が好みですか？ぜひコメントで教えてください。この調整式のインナーサイレンサー、あえての欠点は見た目がオイルフィルターを突っ込んであるように見えることですかね。さて、ここまで見ていただいた視聴者様の中には、現在も現役でこのビッツ RS ターボに乗っておられる方もいらっしゃるのではないでしょうか。この初期型ビッツ RS ターボ、後付けブースト系の圧力の取り出し口がパッと見回してここのホースしかないんですよね。で、このホースの役割っていうのはですね、チャコールキャニスターからの蒸発ガスをインマニに吸わしているホースなんですが、なんで今更こんな話をしているのかっていうと、最近になってですね、走行中にフルブースト付近でピーって笛を吹くような音が出るようになっちゃったんですよ。で、こりゃ大変だ。貴重なターボチャージャー本体がいよいよダメになったかなって心配になっていろいろググったんですが、どうも他の車種でもこんな現象、笛吹き音が出る話っていうのがありまして、その原因っていうのがこの動画内の青色の部品。正式な名前はデューティーバキュームスイッチングバルブっていうんですが、ここでは単にパージバルブとしときます。このパージバルブ、他の車種ではブースト圧に負けて笛のような音を出すことがあるという事例があると聞きまして、このあたりをチェックしていこうというわけです。ついでにこの辺をリニューアルしていっちゃいます。もう作業に取り掛かっちゃってるんですが、本当はこんなところにホースバンドは必要ないんですが、実はこの異形の T 分岐、太い方が 6mm で細い方が 4mm っていうものでして、この太めのバキュームホースにはちょっと物足りない太さだったので、ホースバンドでごまかしていたんですね。なので、音が出る原因もこの辺りかななんて考えながら作業してたんですが、いざ外してみると、あれあれ、4mm のホースに分岐する部分、ちょうどオリフィスが入っている部分にですね、クラックを見つけちゃいました。これが原因かどうかはまだわかりませんが、この T 分岐とホース関係をリニューアルしていきたいと思います。用意したものはこちら。8mm と 4mm の T 型分岐。トヨタ純正のバキュームホースのフィルター。これはガソリン蒸気が室内のブースト系の方に行かないように使います。そして純正のベーパーホース。適当な長さにカットして使います。実はこのオリフィスはすんなり移植できませんでした。新しい方の T 分岐の穴を広げました。太さを比べてみます。ホースの内径は実測 7mm くらいなので、6mm 用だとちょっと物足りなくて、8mm 用だと少し太いんですよね。まあ、太い方がいいでしょう。元のホースの長さに合わせてカットしていきます。これだけきつければホースバンドなしで大丈夫ですね。こんな感じでホースをセットしたので元に戻していきます。ここにフィルターを割り込ませましょう。ハンチング防止用のオリフィスを忘れずに入れておきます。これで笛の音が消えてればいいんですけどね。ま、試してみてからパージバルブは注文しましょうかね。それから改めて付け加えますと、ここに入れたフィルターの役割はですね、このホースってガソリンタンクから蒸発した有毒なガスをエンジンに送って燃やすためのパイプなんですね。で、そのガスが室内にあるブースト系にできるだけ入っていかないように取り付けたってわけですね。以上です。